皮膚科では教えてくれない正しいお風呂の入り方6。一番最初に洗わないと汚れていく手荒れと髪の毛の癖の関係。こちらはまた別なお客様の頭頂部ですが、完全に水分を弾いてますよね。この状態もハンドクリームなどがひどく残留していて、これも髪も地肌も相当危険な状態です。これは今見た画像の髪の毛を濡らす前なんですが、根元付近が束になってペッカペカになってしまっているのと、地肌がスカスカになって見えてしまう現象が起きてしまいます。男性女性ともにジェルとか、まあ濡れ髪的なウェットで固まるスタイリング剤なんかを洗い流せていない時もこんな現象が起こります。芝会。